純正のジールホイールカバーってちょっと味気ないですよね。そこでイタリアでデザインされたホイールカバー、美しく鍛え抜かれたこのアスリートフォルムがさすがファルココルサですよね。取り付けは簡単。まずは純正のホイールカバーをこのように外します。そしてエアバルブの位置に注意しながらこのようにスパルココルサホイールカバーをはめれば OK。 このようにパコンとはまったことを確認してください。はまりが浅いと外れてしまいます。購入前に必ずタイヤサイズを確認してくださいね。簡単取り付けで結構変わった感出ますよね。